と茨の道になってしまったタイガースの長期遠征、名古屋まで引きずったモヤモヤをここ横浜で断ち切れるのか。試合開始からトラックたちで金杉のスタンドの中に偵察に来たライオンズコーチ陣の姿も見えます。責任重大の先発のマウンドには中込み、しかしこの中込みが2回2アウト1、2塁で迎えたピッチャー島田に手痛いフォアボール。力みからから自らピンチを広げてしまった中込みは続く1番高木に対しセンター前にクリーンヒットを許してホイエルズに2点を先行されます。一方打線の方は太陽先発島田に対し6回まで毎回ランナーを出すものの大観衆に負けない気迫で迫る島田のピッチングの前になかなかチャンスを生かせません。7回和田の打球を足に受けた島田は大事を取って降板。ここで阪神にとっては最も嫌なストッパー佐々木が登場します。しかし阪神は8回この佐々木から3番小針が15号ソロホームランをセンター右に放って1点を返します。なおもフォアボールのランナーを置いて7番藤井、ライト前ヒットで2塁1塁とチャンス拡大。今シーズン初めて佐々木を降板に追い込みました。この後8回は変わったピッチャー森田に抑えられます。しかし9回表2アウトながら2塁1塁のチャンスにバッターは途中から4番に入った岡田、センター前に意地の同点タイムリー。そしてタイガースミラクルはまだまだ続くとばかりに5番八木の打球をご覧ください。ショートへの勝ち越し内野安打になります。結局これが決勝打となり阪神土壇場で3対2とひっくり返しました。ホエールズも9回の裏ワンアウト満塁というサヨナラのチャンスを迎えたんですが、石井屋敷と倒れて結局タイガースが1点差で勝ちました。久しぶり お立ち台の岡田はですね、しびれたというふうに声を上ずらせながら語っていたそうです。それではセントラルリーグの順位表をちょっとご覧ください。さあさあさあ65勝58敗で、タイガース一応トップなんですが、昨日の1勝でチームに活気が戻った阪神はいつもより1時間も早く球場に入りました。打線は昨日左脇腹を痛めたパトリックに代わり岡田が4番に入りました。阪神の先発は中3日の湯船。湯船は1回このワイルドピッチで3塁までランナーを許します。しかし河野続くシーツを打ち取りピンチを切り抜けます。阪神は2回昨日同点のタイムリーを打った4番岡田。太陽の先発は岡本徹。完璧だったという当たりは阪神ファンが待ち受けるレフトスタンドへ。岡田は4月4日の開幕戦以来の久々の2号ホームラン。阪神が1点を先制します。湯船は3回8番秋元に初めてのヒットを許しこれが長打となります。ここもキャッチャー秋戸の的確な指示でピンチの芽を摘み取ります。阪神は4回2番の亀山が8球目をレフトファールフライ。シーツのまずいプレーに助かります。亀山は続く9球目を今度はライト線へツーベースヒット。3番オマリノーアウト3塁1塁とチャンスが広がります。先制ホームランを打った岡田、引っ張らずにライトへ犠牲フライとなります。岡田は大事なこの試合で2打点をマーク。阪神が2対0とリードを広げました。9回に4点をもらった湯船は伸びのあるストレートとキレのいいフォークボールで太陽を2安打に抑えて4試合目のシャットアウト勝ち。結局阪神が6対0で快勝しこれで66勝目、勝ち星が巨人と並びました。これで阪神はロードに出てから3勝6敗となりました。2桁安打は6試合ぶり。昨日の逆転勝ちに続いてチームのムードが盛り上がってきました。タイガースと先発は中込み。中込みは2点をもらいました。今日の中込みの敵からいくともう1点あると相当優位に立てますか。優位に立てますね。
試合の大きな山になりました。